今回は、無限2リコイルユニット、固定ストック、A1、A2 エクストリームハードモデルを、組み込んだ状態の動画を、撮影したいと思います。こちら、SHS のハイトルクモーター、それとギアが、SHS の同じく SHS の、23対1のヘリカルギア、それでピストンは G&P のノーマルのままですね。ちなみにこれ本体は、G&P の M655、なかなかクラシックな銃なんですが、そちらに、リコイルユニットが入ってます。それではちょっと試射しようと思います。ちょっとその前に、バッテリーはちなみに 11.1V のリポバッテリー、そちらの方で、あとはこれサイクルがちょっと早くなりすぎてしまうので、こちらですね、幸せ研究所のサイクルコントローラー、スピコン FET ですね、そちらの方が入ってます。でスピコンの方ではだいたいサイクル、これ今秒22、23ぐらい出てると思うんですけど、ちょっとリコイルユニットかなり重いので秒18程度ですかね、そのぐらいまで落としてます。じゃあそれではちょっとまずセミからいきます。かなり強烈ですね。これ今、11.1V でハイトルクモーターなので、ものすごいセミのキレがいいです。こんな感じですね。でそれでいながら、スピードコントローラー、このスピコンの方は、サイクルをこの半分ぐらいまで落としてるんですが、ボリュームで、サイクルを落としてもセミの時間は、11.1V 順直で流れますので、セミのレスポンスは落ちてないです。でこれでサイクルが落ちますので、セミオートはこうキレキレでリコイルもすごいことになってるんですが、これをちょっとこうフルオートにして打ってみますと、サイクルが2発目以降落ちるようになってます。すごいですね。これこの打撃音聞こえるでしょうか。これリコイルユニットが、後方打撃システムというものが入ってまして、それでさらに、リコイルユニットの重量 550g というものすごい重いものが入ってますので、もうストックのこのバットプレートにガッツンガッツンぶつかってるんですね。まあこれ今までの通常の今出てる他のメーカーさんのリコイルユニット、リコイル&シュートエンジンなどではできない構造になってます。ストックの方にガツガツぶつけてます。ですのでちょっと例えばこれをこうストックを当てた状態でちょっと銃をこう、銃に、カメラをちょっとつけた状態で撃ってみますと、もうすごいです、リコイルが。いきます。これもうぶっちゃけガスブローバックいらないですね。まあそのぐらい強烈なリコイルです。弾道はもちろん、丸いの電動ガンノーマルと同じように素直な弾道で、バリバリ撃っても大丈夫という、そういうものになってます。最高ですね、こちらの方のリコイルユニット。それではありがとうございました。ああ、すごい。